私たちはフォードアセダンのあるべき姿を根本から見直し、これまでとは全く違う新しい技術思想のもと、ギャランを真のプレステージカーとするため、この開発計画をスタートさせました。まず心がけたことは、これまでの小型車の規制概念を打破する新しい基準を作ることであり、そのための技術革新です。そして、本来フォードアセダンに求められている性能のすべてを徹底追求し、その一つ一つの相乗効果を最大限に発揮させるという考え方により、かつてないレベルの優れた総合性能を目指したのです。車の最も基本的な形といえるフォードアセダン、そこにはさまざまなユーザーニーズがあります。ギャランの開発にあたっては、こうしたニーズのすべてにしっかり応えることを目的とし、小型車の本質をベスト主義に徹して追求してきました。今までのフォードアセダンを超える総合性能を手にするため、車の基本性能を支えるシャシー設計を根本から見直し、全くの新設計としました。より高い走行安定性を得るためにホイールベースを延長、特にトレッドは1500ミリを超えるクラス最大のワイドトレッドとしています。そして総合的な走行性能を向上させるため、シャシー、サスペンション、ボディ各部の剛性を検討、高張力鋼板の使用率を高め、重量を重くすることなく光合成化を達成し、より確かな走りと安全性を向上させました。もちろんフォードアセダンにとって大切な居住空間の絶対的な広さも確保。その上でこのスペースに少しの犠牲を強いることなく、個性的で美しいフォルムを実現しています。全身感がある V 型ノーズ、ウェッジを基調とするサイドシルエット、鍛えられた筋肉を連想させるサイドボディ断面、前後の大きな絞り込みと突起のないフラッシュサーフェスボディ、それはインディビデュアルプレステージギャランにふさわしい個性と美しさ、ダイナミックでスポーティーなイメージの中に洗練さを併せ持つスタイルです。デザインと機能、その徹底追求の中から生まれた空力スタイリッシュフォルム、それは高速走行時の空気抵抗を減らし、高速操縦安定性、省燃費、室内の静粛性を大幅にレベルアップ、理想のフォルムといえます。駐車スペースや日本の道路事情を考慮し、実質的なボディサイズともいえるドアミラー両端のサイズは仙台ギャランや同クラスの他車と同じ幅を確保。さらにオーバーハングは短くなり、最小回転半径を逆に小さくすることさえ実現しました。こうした各要素はお互いに妥協することなく、各基本性能のベストを追求する中で、その全てを包み込むパッケージングを生み、それがギャランを理想的なフォードアセダンの全長と全幅の比率5ナンバーの枠を超えたベストバランスに導いていったのです。今までの日本のフォードアセダンにはない全く新しいプロポーションとして生まれたギャラン、この V
プレステージカーにふさわしいベストなバランスは、まさにフォード・ワセダンに新しい基準を提示するものです。新しいプロポーションを採用したギャランは確実に居住空間を広げています。しかしそれは単に広ければ良いというものではなく、あくまで乗る人を優しく包み込むパーソナル感とゆとりをテーマにデザインされたものです。ヒューマンタッチのコックピット、リーチや視認性を考慮した計器類やスイッチ類、日射、湿度、体感温度センサーによって天候や室内環境を読み取り、素早くファジーコントロールするとともに、煙や花粉なども取り除いてくれるエアピュリファイヤーファジーエアコン、ホールド性に優れたシート形状、その全てが乗る人に深い味わいとくつろぎを提供する快適室内空間を作り上げているのです。フォードアセダンのパワーユニットは力強いパワーと経済性、この相反する要素を高いレベルで両立させなければなりません。しかも滑らかで静かであることが必要とされます。このテーマを解決したのが、高級感をも兼ね備えた世界最小最軽量新開発 V6200DOHC24 バルブエンジンです。170馬力のしなやかな走り、高効率な燃焼で燃費も向上、中低速域から高速域までの心地よいリニアな加速フィーリング、高速での追い越しに敏感で力強いパワー感を意識させてくれるはずです。導弁系にはパワーロスや摩擦の低減に定評のあるローラロッカーアームとオートラッシュアジャスタを採用、これによってハイパワーの特性を生かしながら静かさと滑らかさをハイレベルで実現したのです。フォードアセダンにとってフットワークの最大の課題は、どのような路面、どんな走行条件にあっても安定した走りと快適な乗り心地を確保することです。そのためギャランはシャシーを全くの新設計としました。特にワイドボディ化によって得られたクラス最大のトレッドに加え、 FF 車世界初の四輪マルチリンクサスペンションの採用、これによって乗り心地の良さと確かな走行安定性を高次元で両立させました。このマルチリンクサスペンションは凹凸やコーナリングなどでも常にタイヤの姿勢を路面に対して垂直に保つ、現在考えられる究極のサスペンションといえます。路面状況や走行条件を車自身が判断し、事故を未然に防いでくれるアクティブセーフティ、この機能を本格的なファジーコントロールを導入したインベックスによって一段と進化させました。インベックスはベテランドライバーの経験や知識を車のコンピュータに持たせ、ドライバーに代わって各機能を制御し運転を容易にしてくれる世界初の技術です。車自身に良い目と頭を持たせ、これによって誰もが余裕を持って車の高い性能を楽しむことができるのです。ファジーシフト 4AT、 坂道の勾配を読み取り、曲がりくねった上り坂では必要なトルクに見合ったシフトを選択、また下り坂や屈曲路では自動的にシフトダウンを行い、エンジンブレーキの効き目を確実にしてくれる技術です。
カジー TCL 滑りやすい路面での発進加速を容易にするスリップコントロール機能と、カーブでエンジン出力を制御しスピンを防いでくれるトレースコントロール機能があります。さらにファジー制御を加え、上り下りの勾配を想定した制御によって、より安全でキビキビとしたドライビングを可能にしました。電子制御フルタイム 4WD 路面の状況や速度に応じて四輪の駆動力配分を適切にコントロールします。突然の路面変化にも素早く反応、余裕を持って走りの楽しさを味わうことができます。雪道などではリアの尻振りを防ぎ、より高い操作性と安全性を発揮してくれます。アクティブ 4WS 高速旋回時の安全性を高める同位相操舵に加え、中速域での一瞬逆位相を設定、適切な回答性によってイメージ通りの安定したコーナーワークを可能にしました。路面状況、走行条件に対しサスペンションをコントロールして車体姿勢を最適に保つアクティブプレビュー ECS 1メートル先の突起を読み取り、サスペンションを柔らかく制御して滑らかに突起を乗り越えます。そしてアクティブセーフティーに欠かせない ABS 滑りやすい道で急ブレーキを踏んだ時、タイヤのロックやスピンなどを防ぎ、より確実な制動と車体の安定を確保します。アクティブセーフティーに加え、万一の事故にも乗る人や周囲の安全を守るパッシブセーフティーも重要です。ボディは衝突のエネルギーを吸収するクラッシャブル構造とし、乗員の生存空間確保のためキャビンを一段と堅牢にしました。エアバッグ、シートベルト、サイドドアビームなどの装備による高い安全性の実現、ギャランは現在考えられる最高レベルの安全性を確保しました。90年代をリードするインディビデュアルプレステージギャラン、クラスの制約を全て取り去って投入されたベストなテクノロジーとその高度なバランスが、今までの小型車の常識をはるかに超えて、日本を、そして世界を代表するにふさわしい理想のフォードアセダンを誕生させたのです。インディビデュアルプレステージギャラン、その存在はこれからのモータリゼーションの流れを大きく変えていくに違いありません。